よし。攻略会議を始めましょう。どうかな。わかった。頼むな。よし。それではボスの攻略に向かいましょう。何ってボス攻略戦に参加しに来たんだよ。スイッチだってホットローデだって全く問題ないよ。わかった。Yeah!
キリト、あなたにクリアされるわけにはいかない。ううん、何も心配されることなんてないから、もう大丈夫。私はこの世界を守らなきゃならないの。さあ行かなきゃ。アクティベートしてきたよ。それからストレアさん、はい、あれ今一緒じゃなかったですか。パパの後ろについてきていたので、てっきり一緒に帰ってきたのかと。おかしいですね。ちょっと外を見てきます。どうも気のせいだったみたいです。ごめんなさい。何度かメッセージはやり取りしましたけど、前の層を解放した頃が最後ですね。ですね、今日は一緒に寝たいです。
いえ、パパだけじゃなくてママも一緒に寝たいんです。なのでお迎えに来ました。一緒に寝るの？はい、川の字で寝たいんです。親子水入らずでいいんじゃない？私も三人で寝たいな。やった、それじゃあ決定です。川の字、川の字。それじゃあ寝る前にお風呂に入ってきちゃうね。私とゆいちゃんお風呂がまだなの。うん、さっと入ってきちゃうからここにいて。冷たいミルクをゆいちゃんにあげたの。そしたら美味しいからパパにもあげるって。はい、どうぞ。まだあるから。本当ですか？ママありがとうございます。どうかした？キルト君なんか嬉しそう。
私のうちにはそういう家族って感じがあんまりなかったから。あ、別に仲が悪いとかそういったことではないからね。でもこういう賑やかな雰囲気ってなんだか新鮮で嬉しい。理想の家族に出会えたって感じ。話をしてるんですか？ごめんね、ゆいちゃん。パパもママもゆいちゃんのパパとママでいるのがとっても幸せって話してたの。本当ですか？私もパパとママがパパとママでとっても幸せです。パパ、ママ大好きです。私もだよ、ゆいちゃん。寝ちゃったね。かわいい寝顔、天使みたい。地元のあたりとかなんちゃって。ゆいちゃんとキリト君と家族になれて私幸せだよ。足りないもの？それはそうかも。私たちって出会ってからそれほど経ってないんだよね。それに攻略もあるから一緒にいられる時間もあまり多くないし。じゃあ私たちもっともっと思い出作らなきゃ。You got a name, miss? Sally?